ナトゥーンメディア。じゃあ昼食を作りますんで、ちょっとお待ちくださいね。やっぱあったかいものがないとわびしくなるからな。まずベーコンを炒めて、安売りしてたキャベツと人参、じゃがいもを煮込んで、おっとソーセージも入れないとな。うん、ポトフの出来上がり。ま、豚肉と思えばいいわけだし、まずは肉を薄切りにして、多少分厚いとこがあっても気にしない。それから肉を漬け込んでる間に、こっちで見つけたキャベツっぽい野菜を千切りにする。フライパンを熱してサラダ油をたらり、それからタレに漬け込んだ肉を、タレが肉全体に絡まるようにして、肉にしっかり火が通り、タレにとろみがついたところで完成。うん、鳥だったらやっぱり両面をこんがり焼いて、余分な油を吸い取って、タレを煮立たせて肉に絡めると完成だ。焼き加減は、俺はミディアムが好きだけど、フェルはレアの方がいいか。よし、皿に移して、あとは仕上げに。この炊きたてご飯に薄切りにしたステーキを乗せて、ステーキ醤油をかける、レッドボアのステーキ丼完成だ。さてと、まずは玉ねぎをみじん切りだ。で、しんなりするまで炒める。お次はひき肉等か。火を通したらミートソース缶だ。コンソメも入れて、塩を適量っと。安売りしていたパスタを、やわやわスパゲッティのナポリタンもいいが、今日はアルデンテだな。よし、できた。うん、今度こそ本当に完成だ。この肉をさらに薄くして、塩コショウ、まずはチーズだけバージョンだな。肉に薄く小麦粉をはたいて、卵液にくぐらせる。次はパセリバージョンだ。これも火が通ったらすぐに引き上げる。凝ってたから、2種類のポークピカタ、ミートソース添えだ。名店のお惣菜か。鶏肉のサクサク竜田揚げ、中華街の肉団子に肉汁たっぷりメンチカツ、いろいろあるな。お、あったかいままじゃんか。出来たてみたいだ。ほら、どうぞ。またフェルがめんどくさくなってる。仕方ない。なんだそれは。焼き鳥ととんかつだよ。こっちで言うと、ロックバードやコカトリスを串に刺して焼いたものと、レッドボアやオークの肉に衣をつけて油で揚げたものになるかな。おお。俺はヒレカツをソースに浸して、ご飯にうずめる。こうすると冷めてたヒレカツが温まって、ご飯にもソースが染み込む。
しばらくしたら満を持してる。白米ソースヒレカツゴールデントリオだな。まずはこいつを内臓を取って水でよく洗う。枝に刺したら塩をたっぷりまぶしてじっくり焼く。まだ、うん、次はキングトラウト。鱗と頭を落として内臓を取る。中骨に沿って半身を下ろし、反対側も同じように。まあ初めてにしては上出来だな。よし、まずはホイル焼きから。バターを塗ったアルミホイルに玉ねぎを敷く。切り身を置いて塩コショウを振る。しめじとえのきを乗せたら軽く酒を振りかけてバターをひとかけ。まだだからな。お次はムニエル。さっきの切り身に塩コショウを振って少し置いておく。水気を取って小麦粉を薄くつけたら焼く。いいぞいいぞ。よし、できたぞ。肉がいい。はいはい、今日は水の分も作るか。オーク肉の味噌焼き丼。前からチェックしててさ、食後のデザートにどら焼き。